綺麗な青空に路面電車。私が現在訪れているのはオーストリア・ウィーンです。中心地近くの駅を降りた私は早速街歩き。まずはじめに向かうのはウィーンの中心にそびえる大聖堂、シュテファン大聖堂です。12世紀に建てられたこのゴシック様式の大聖堂、モーツァルトが結婚式と葬儀を挙げた場所でもあるんです。柱の一部にはキリスト、マリア、使徒たちの像が組み込まれていて、信仰の柱としての象徴でもあるみたいです。シュテファン大聖堂を後にしてメインの通りへ向かいます。今歩いているのはグラーベン通り。歩行者天国になっていてカフェなどが立ち並んでいます。それにしても石畳がとても綺麗で近代的な印象を覚えます。歩いていくと見えてきたこの白と金色のモニュメント、こちらはペスト記念柱です。17世紀ウィーンで大流行したペストの収束を祈って皇帝レオポルト1世が建てたものなんです。当時は人口の3分の1が亡くなったとも言われています。さて、ペスト記念柱から少し歩いたところ、ちょっと見落としがちですが、こちらの角を曲がった正面にある聖ペーター教会へ向かいます。中はまさに黄金の世界。丸みを帯びたドームが特徴で、ローマのサンピエトロ大聖堂を模して建てられたそうです。定期的にオルガンコンサートも開かれていて、無料で聴けることもあるんです。聖ペーター教会を後にして見えてきたのはスペイン乗馬学校。こちらの左側にあった聖ミハエル教会に入ってみます。外からもオルガンの音色が聞こえてきます。こちらはウィーン最古の教会の一つ。教会自体の作りはシンプルですが、目を引くのが正面のファサード。大天使ミハエルが悪と戦う象徴として描かれています。教会を抜けて小道を見つけたので進んでみます。お、可愛らしい額縁があります。
ポストカードも額縁一つですごくおしゃれに見えますね。こちらのショーケースにもたくさんの額縁が。どうやらここは額縁屋さんみたい。先ほどの作品もここの額縁屋さんのものね。こうした裏路地に雑貨屋さんがあるのもウィーンらしいですね。日付は変わって目当ての場所へ。横断歩道が虹色で可愛い。私がどこに来たかと言いますと、美術史美術館。今回はチケットを予約していないので当日券をこちらで並んで買います。ウィーンは観光地ながらもまだ当日券が買えるぐらいのレベルでした。早速中へ入ります。この美術史美術館、展示品ももちろん有名ですが、この美術館の建物自体が芸術品になっています。ウィーンで有名なクリムトの作品もこちらの中央階段に隠されているんですよ。この日はたまたまアンチンボルドの作品の展示会もやっていたので見てみました。美術史美術館の有名な作品といえばブリューゲル。数多くのブリューゲルの作品がある中、私のお目当てはこちらのバベルの塔。美術館自体は混んでいなく、ゆったりとして見ることができます。他の国で人混みに慣れていたから逆に新鮮でした。大満足の美術館巡り。実はこちらの美術史美術館、建物が美しいでなく、もう一つ有名なものがあるんです。それがこちら正面に見えてきたカフェ。世界一美しいカフェとも呼ばれているんですよ。カフェの様子は2階からも見学することができます。もちろんそのままカフェ利用も可能なのだけど、閉まるのが思ったより早かったのでご注意を。美術史美術館の中にはウィーンの作家さんの作品も並んでいます。こちらは今回の展示で結構印象に残った作品。骸骨たちがろうでできているんですが、作品自体がめちゃくちゃ小さくて細かいんです。
美術館を出てきました。正面に見えるのはウィーン自然史博物館。時刻は3時。およそ12時に入場して2、3時間ほどゆっくりしました。美術品をたくさん見て疲れてしまったので、芝生に座りながら休憩しようかな。今回のホテルは部屋にキッチンがついているタイプだったので、サンドイッチを簡単に作って持ってきてました。いただきます。手軽にピクニック気分。お腹が満たされたところで向かいにある王宮へ向かいます。その名もホーフブルク王宮。かつてのハプスブルク家の冬の宮殿です。王宮といっても一つの建物ではなく、博物館、大統領府などが集合している王宮都市のようです。その中で私が最も訪れてみたかったのがこちら、オーストリア国立図書館です。こちらも当日の入場券で入ることができました。見てください、この美しい図書館。まるで映画の中に迷い込んだような夢のような空間です。プランクザールと呼ばれる大広間。18世紀に完成した世界で最も美しい図書館の一つと言われています。全長77メートル、高さ20メートルのホールには20万冊以上の本が並んでいるそう。本の多くが16世紀から19世紀の貴重な印刷物や手書きの書物。何より一冊一冊がめちゃくちゃでかいんだよね。中央に立つ大理石像。これは図書館のパトロンでもあるカール6世皇帝。天井にはフラスコ画が描かれています。天井の構図は非常に計算されていて、まるで天が開けて光が差すような表現がされているんです。ここにいると時間の流れがまるで止まったような感覚ですね。本好きはもちろん、ハリーポッターや美女と野獣の図書室が好きな人にはたまらない空間です。ちなみに今回の世界旅行で美しい図書館シリーズということで、チェコも何か所か図書館に行っていますが、
ここのウィーンの国立図書館が最も古書の存在を感じる図書館でした。さて今日は最後にこの隣にある王宮庭園を回ってお別れとします。4時半。この日は祝日だったこともあり、すごいたくさんの人がピクニックをしてくつろいでいます。音楽の都ウィーンで初めに見つけた音楽家の銅像はモーツァルトでした。明日は電車に乗って少し郊外のシェーンブルン宮殿へ遊びに行きます。